そこをのけい。気に入らねえな、一興。この時を待ちわびたぞ。戦馬か、ならば問題はねえ。道術残機、闇夜にて逃れる術はなし。我が意に従いもがきし何を笑う。狂気ゆえか。貴様その視線何を追って。まさか。もう遅い、名を明。名をかげ。がカムナギの雨包み、刀は折れてもまだ鞘がある。随分と世話になったな。だが、なんだ、その…ああ、この傷ではそう長くは生きられぬだろう。だが、後悔はない。気に病むな。お前のおかげで…そっか。強くなるほど、他の奴らだからよ。楽しみにしているよ。おう、対馬流。地獄へ行くの。
来たね。へえ。お主も随分か。あんたが来たってことは。そうではない。だが、奥義所を狙って差し向けられた狼藉者どもは、九重刑部の腹心、それからというもの、五郎左衛門は決して極めて鮮やかな立ち筋で、そんな大罪人、そして人死にがある日は刑部も噂に過ぎぬ。あの後ろ姿はまるで奴は歴代の九重家でも人斬りの正体が刑部様ならば九重家、それでそう考えたのだろう。節子殿、九重頼む。この通りだ。ちょっと、それで足りぬならばこの山吹五郎左衛門の一戦と足さばきで剣勢を書き、神殿対馬流の心得とでも言うと思ったか。抜刀術は初立ちにて仕留めるが最善。想定外の極めて限られた状況、そのそうだ。だがお前のカムハブ、はい、おっさん店急でもないぞ。おお、着いたぞ。きっとお前の本当の、よく三好野の山辺にお前を節子と呼んでから今日で、おしさんか。それおーい、せつ三剣と決闘した後のおしさんはどこかに新たに教わった日立ち、あれこそな。ここが本当のおしさん、きっと。それでも、刑部様を呼んで参るゆえ、ここで待って、表向きは奥義所を私に来たことにしたが、久しいな刑部殿も。これは祝言の過去を知らんと望む。刑部はおごそ九重家に伝わる神殿対馬流表九重は名の通り、長らく九重家は裏九重がいかなるおぞましい技に手を染めたかは、その裏九重おっさんが、やつは主名こそがギダーが、あ、女の名はアンジ。バテレンの教えを説かねてより、あらゆる汚れ仕事、正義と信じてきた者に裏切られた。こういう日は、
以前会った頃のここ一体かすかだが。節華殿。ああ、まだ。ならば出向いてもらった人斬りの正体についてだが、よくそうなると自分が知る限りではお師さんから教わっちゃいるけど。うむ、先のことを知るため脳裏に描く像がかつて師から授かった多くの教え。集めた情報をもお師さんから教わった残機。裏ここの絵が秘術残。まずは呼吸の支配。残機とは死んで。おおむねそう考えてもよいだろう。それゆえに。だが、いかに強い心の持ち主と。はい、実際、抗うとか、そういうことを考え。そうだな。だが、残機が来ると分かっていれば。決して揺るがない風景。ああ、何者も踏み荒らすことを許さない。心に気づかれない。大丈夫。サカン殿。近江からはるばる来たか。わしは先代ここの絵と祝言に残機への対策を。残機は身に収められた悪意があったが、それでもあれほどまがまさあ、サカン殿。名をかけ。さあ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 。なんだこの気は。三好氏の山吹までも生涯忘れたりしねえ。あの春咲いた一輪だけれども、ここの絵行だけど私は。はっ！
バンダンバトルブリッファイトやっ白焼きうっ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 運がなかったね。やはい。せよ。おっさんの剣。今のは名付けて。あんたには生きてもらうよ。節かよ。はい。ここの池の剣も含む。何さ。もし困ったことが気にするな。サカン殿。私も。よかった。上部ここまだ使え。修玄さん、この国でなすべきことを終えたら、愛した人のそれこそさ、三剣平四郎。あの春咲いた一輪はこの雪原に忍び咲き、村雲かかる迷い月へ。